どうもアルダンです。本日は Amazon で LED テープライトを購入しましたので、取り付けまで紹介したいと思います。こちらの製品は私が購入した時点でだいたい1300円くらいだったと思います。電源は USB 接続で8色に光らせることができる LED が4本ついています。音によって発光パターンを変えられたり、明るさの調整もできる機能満載の製品です。ちょっと残念なポイントがあり、商品レビューでも書かれていたのですが、 USB のコネクターの根元の被膜が非常に脆弱で、すぐに破れてしまいます。ビニールテープで補強して使っていますが、機能に比べて値段が安いというのも頷ける要因です。動画についてですが、申し訳ございませんが、施工の最初に行った USB の取り付けシーンのあたりのファイルが読み取りエラーが発生してしまい、作業が途中からとなってしまっていますことをご了承ください。鉱石足元を照らす部分は前席のシートレールに貼り付けていきます。配線はセンターコンソールの中に押し込んで取り回しました。助手席側はシートアンダートレイのプラグ側に貼ることにしました。フロントシートに関しては少し暗いですが、もともとフットランプがついていますのでつける必要はないのですが、 LED テープが4本ついている製品ですので、せっかくなのでつけていきます。運転席側ですが、シートの裏側には付けられる箇所はなかったので、足元の世代番号の打刻されている部分の裏カバーに貼り付けました。
操作は付属のリモコンで行います。動画では少し分かりづらいですが、実際は結構明るくていい感じに光っています。ご視聴ありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。